スノーマン渡辺翔太、同性同盟の楽天ルーキー発勝利祝福。ぜひ関係性を築いて、死球式を。スノーマンが10日、初の4大ドームツアーの東京ドーム初日公演を開催した。念願の東京ドーム初単独ライブの喜びと感謝を噛みしめつつ、熱気あふれるパフォーマンスで、ファン5万5000人を魅了した。開演前の取材では、 プロ野球、楽天のドラフト3位ルーキー渡辺翔太投手、22、が前日9日に、プロ初勝利を挙げたことを受けて、同性同盟の渡辺翔太、30、が、喜びの心境を明かした。昨日ニュースで知りました。入場曲が、DD なんですよね。おめでとうございます。っていう気持ちですと、笑顔で祝福。ぜひ関係性を築いて、 支給式とかをお願いします。とアピールしていた。